アイアンとドライバーのスイングは、同じなんですかっていう質問ですね。答えとしては結論、基本的なスイングは、一緒なんですけど、一つだけ、変わる場所があります。皆さんこんにちは、ゴルフインストラクターのりょうです。今回はですね、僕がレッスンしてても結構たくさん質問を受けるアイアンとドライバーのスイングは、同じなんですかっていう質問ですね。これはまあもう10年ぐらいレッスンしてますけど、よく受けます。で、答えとしては結論、基本的なスイングは、一緒なんですけど、一つだけ、変わる場所があります。頭の位置です。でこれですね、頭の位置が変わるっていうのは、なんでかっていうと、まずアイアンショットっていうのはボールがあったらダウンブロー、若干鋭角に入って少しボールの先が、ボールの先に最下点が来るように打つのがアイアンショット。ドライバーショットはどうかっていうと、ボールがティーアップされてますからレベルないしは若干アッパーブローに打つとボールが適切な高さに出てボールも飛びやすくなってきます。ただ最低ですね、海外の男子プロとかは若干上から打つダウンブローにドライバーを打つプロもいるんですけど、これはですね、あまり打ち出しの角度の高さが出ないんで、ヘッドスピードがものすごく速くないと、このキャリーが、高さでキャリーが稼げなかったり、上から打ち込んでしまうとバックスピンがですね多くなりすぎてしまって距離が出にくくなってしまうので、基本的にはレベルか距離出したい方は若干のアッパーブローをおすすめしてます。で、ドライバーをこのレベルから若干アッパーブローに打つためにはボールと体の軸の関係を変えていく必要があるので、そのために頭の位置を変えていきます。まずアイアンスイングですね。アイアンスイングっていうのは、ボール、まずボールの位置が、まあ7番アイアンだったら真ん中から若干左側ですね、来て大体クラブ1個分ぐらいの位置にボールがあります。そして足幅も肩幅ぐらいですね。そうするとボールと頭の位置関係がこのぐらいの距離感になります。そしてバックスイングを上げて、まあ、若干頭は右に動くかもしれないですけど、そんなに大きく動かず、ダウンスイングも頭の位置っていうのはそんなに大きくずれません。そして軽く鋭角に入れることができます。ドライバースイングですね。ドライバースイングは、左のかかとの内側の延長線にボールを持ってきて足幅を少し広くします。そうすることによりボールの位置と頭の位置が遠くなり、ボールクラブが少し上がり際で捉えることができます。ただですね、これだけでは、あまりアッパーブローを作れないっていう方も多いんで、実際にプロどういうふうに打ってるかっていうと、まずバックスイングで少しこう右に動く方もいれば、まあまり動かないプロもいます。で、ダウンスイングに来るときですね、若干頭の位置が後ろに来ます。少し受けな状態でインパクトしていきます。なので、プロのスイングですね、スローとかで見てもらうと頭の位置がトップから少し右に動くプロっていうのはものすごく多いです。これで少し、アッパーに振って高さを出すようにしています。なのでゴルフではよくビハインドザボールとかっていうのを言われますけど、ドライバーではとにかく大事です。ただいきなりこの頭の位置の感覚が右に来ると、後ろを打ってしまうんじゃないかとかっていう怖さもあると思うので、実際にはティーアップしてるんで、下をそんなに傾きすぎなければ打つことはないんですけど、頭の位置の感覚をつかむ今日はドリルを1個紹介します。まず通常通りアドレスしたら左足のかかとを上げます。こうですね、こういう形で上げます。そして若干体を右に傾く。そうするといつもよりボールが遠くになると思いますけど、その感覚で OK です。そ
ップして、このままバックスイングをして、この頭の位置をキープしたままスイングしていきます。こういう形ですね。頭が少し後ろに残った感じで OK です。で最初は、フィニッシュで右足を上げていかなくても OK です。まずこの頭の位置の感覚だけ使っていきましょう。こういう感じですね。で今日も実際にずっと頭が後ろにいるのかっていうとそういうことではなくて、インパクトまで頭を後ろを迎えた状態できたら、あとは体の回転に向かせて頭は左に行きます。ただ一般の方でドライバーが苦手な方っていうのは、頭の位置が後ろに来ずに鋭角に打ってしまうんで、天ぷらを打ってしまう方とか、ボールがあんまり上がらないっていう方がすごく多いんで、この頭の位置の感覚をつかむ練習をしていきましょう。で慣れてきたら最後は通常通りスタンスをして、先ほどの頭の位置に来るように意識をしてスイングをします。こういう形ですね。これでビハインドザボールの形ができるんで、ぜひこのドリルをやってみてください。じゃあこの動画がいいと思ったらグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。